どうも、たつみです。というわけでね、私よく自炊をするんですけども、まあ自炊つっても、まあ、結構肉料理とか、まあ、炒め物とか多いんですけどもね。で、今日はね、せっかくですから、まあ、その作っている、まあ、作り方とかをね、動画にしてちょっと皆さんに見せていきたいなと思います。で、何を作るかと言いますと、チキン南蛮のタルタルソースがけ甘酢添えみたいな感じのやつ作ってみたいと思いますんでね、皆さんよかったら作り方を参考にして、ぜひこの動画を見てチキン南蛮のタルタルソース甘酢添えを作ってください。早速作ってみましょう。ひとまずチキン南蛮に添えるキャベツを千切りにし、切った千切りのキャベツは水にさらしておきます。こうするとふわっとなります。次は鶏の胸肉を切っていきます。半分に切ってからスライスするとこういう感じで開くことができます。ハート型になっちゃった。次に衣を作っていきます。小麦粉、水、卵、これにダマができないようによくかき混ぜます。 OK、 ちょっとダマあるけど、これに鶏肉をつけて、まんべんなくつけている間に甘酢とタルタルソースを作っていきます。甘酢は醤油、みりん、お酢、砂糖、香り付けにごま油もね。 OK、 では次はレンジを使ってタルタルソースを作っていきましょう。まずは卵を皿の中に入れチンしていきます。でもこのままチンしちゃうと卵が爆発しちゃうんで、黄身のところに穴を開けます。これで爆発しません。ラップをしてレンジで1分、できた。次はタルタルソースに入れる玉ねぎを切っていきます。横をカッティングしていきます。この芯を残しているっていうのが重要で、芯を残しているとみじん切りするときに切りやすいです。つまり、こういう感じになります。そしてまたこれを軽くチンしていきます。で、玉ねぎをチンしている間に、このさっき出来上がった卵をフォークでこうやって潰していきます。するとこういう感じになります。どうですか、ぽいでしょ。で、チンした玉ねぎと混ぜます。さらにここにマヨネーズと塩コショウを入れ味を整えます。するとこうなります。どうですか、タルタルソース美味しそうでしょ。ではフライパンに油を敷き、お肉を焼いていきましょう。さっき衣につけていたこの鶏のお肉です。強火でしっかり焼いていきます。最初はね、少し表面に焦げ目ができたら一回軽く蓋をして蒸します。こうすることによって鶏肉に火が通ります。はい、いい感じにこんがりと焼けましたね。で、裏返したんですけども、これフライパンの蓋を取るときに水が落ちて油が跳ねるんで、そこだけ気をつけてください。甘酢とタルタルソースをかけて完成。おいしそう。いや、我ながらいい出来ですね、これは。ちょっと画面越しじゃ皆さんわからないと思いますけど、甘酢のごま油とちょっとお酢の酸っぱい香りが食欲をそそるんですよ。そしてね、このタルタル、やっぱ玉ねぎが結構粒がでかいっていうので食べ応えもありますね。これ完璧ですね。どうやら食べてみましょう、我がで作った。うめえ、これご飯あったらむちゃくちゃ食えるな。やばいこれ。というわけでね、作っていきました。私のチキン南蛮タルタルソース甘酢がけ、皆さんもよかったらぜひ作ってください。以上、たつみずキッチンでした。ありがとうございました。全然関係なくって、ちなみになんですけども、ちょっと今日歯医者に行ってきて、すごい麻酔の数打たれちゃって、今こっちほとんど麻痺してて、滑舌もいつも以上に悪いし、これ食うとなんか漏れちゃうんですよね。口を膨らますことできないんですよ。ご視聴ありがとうございました。面白かったら高評価のボタンを押してください。 Twitter、Facebook もやってるので、皆さんよかったら YouTube の方もチャンネル登録お願いします。